トルルフォーツーレットマーマル様をそうでもきん大民ピこんにちは、なえなのです。今のは最近流行ってる TikTok のダンスです。はい、ということで今回もですね、顧問の先生からお題をいただいております。それがですね、こちら、じゃじゃん、課題、今から目指せる日本代表、話題のスポーツ、モルックに挑戦しよう、イエーイ。ということで、みんなもね、あんま知らないと思いますので、モルックちょっと簡単に紹介していきます。フィンランドの伝統的なゲームをもとに老若男女が楽しめるスポーツとして考えられたアウトドアスポーツ。シンプルなゲーム性の中にも緻密な戦略や駆け引きが必要なことから、最近ではメディアでも多く取り上げられて話題。人気お笑いコンビさらば青春の光の森田哲也さんが日本代表になった競技としても大きな注目を集めています。そうなの？お笑い芸人さんが日本代表になるんですね。そしてこちらがモルック、でかいモルック、焚き火でもすんのみたいな感じですけど、いっぱいピンあるんですけど、この何もね番号が書かれてないこちらがモルックでして、他にもね1から12までこういう風に数字が書かれた木があります。こちらがスキットルと呼ばれるピンです。で、このモルックを投げてスキットルを倒して得点を取ろうというゲームでございます。まあ、いろいろ言っても分かんないと思いますので、ここから実践していこうと思います。実際にね、こちらのモルックを使って競技のルール説明と、そして今回はバトル形式ということで顧問の先生とバトルです。モルック対決していこうと思います。ちなみに負けたら罰ゲームでモノマネしてもらった方がいいみたいな偉い顧問の人が言ってたんですけど、いや多分一番偉い顧問はあなたですよ。違う？上には上がいますよ。うわ、誰？今目背けてる人たちですよ。全員背けてますよ。モノマネ？はい、らしいんで、ちょっと気合い入れてもらって。めっちゃいい匂いする。あ、モノマネしないように頑張ります。ピッ。はい、それでは早速ルール説明をしたいと思います。ここからですね、モルックを投げて約 3.5 メートル先にある12本のスキットルを倒していきます。投げる順番は対戦相手と交互に投げていきます。ここからね、こうゲームの勝敗を決定するのは得点で、先に50点ぴったり先取した人の勝利となります。そしてですね、得点の仕方がちょっと変わってまして、倒したスキットルの数によって異なります。スキットルが2本以上倒れた場合ですね、2本3本4本倒れた時は倒れたスキットルの本数が自分の得点になります。だから3本倒れたら3ポイントでも、スキットルが1本だけ倒れた場合はそのスキットルに書かれた数字が自分の点数となります。だから5って書いてあって、この5だけ倒したら5点ってことです。もし50ポイントをね超えてしまった場合は25点から再スタートとなります。さらにですね、3連続モルックがスキットルに当たらなかった場合は失格となります。注意してください。それじゃあね、ルール把握しましたので早速やっていきたいと思います。対戦相手は新人の顧問の先生です。よろしくお願いします。パチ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 、よろしくお願いします。じゃあ早速やっていきましょう。じゃあじゃんけんで勝った方が先行で、はい、最初はグーじゃんけんぽい先行。もうやっていいの？最初結構重要なんで。怖いよ。いきます。あっ、1個倒れた。あ、9点。でかくない？こんな倒し方する初心者いないと思います。
しかも1万億のピン。やった、とりあえず9ポイントゲットです。投げます。はい、うわうまっ。4点、4本倒れました。え、難しい。9点ね、今いきます。いいぞ。1、2、3、4、5点、5個倒れました。投げます。おお、1、2、3、4、5、6、6です。10点、4点差です。50点超えちゃダメだもん。でもまだまだですよね。ありがとうございます。いくぞ。あ、2個だった。苗は16点。投げます。広がってきた。3本倒れました。13点。いい勝負じゃないですか。結構3点差。1本も狙ってみた。ね、むずっ。そんな簡単に言うけど。全然ダメだ。あ、いっぱい倒れた。でも1、2、3、4、5、6、7、いいじゃん。いきます。はい。うわぁ、1、2、3、4、5、6、7、一緒だ。23対20です。今頑張るか。あ、2点です。投げます。おぉ、1、2、3、4、5本。お、同点です。今25対25。はい。当たんなかった。あとこれを2回やってしまうと強制的に失格です。マジか、シビアだな。いきます。おー、3本。25対28、3点リードされてます。 OK。 3個。こう広がってくると難しい、一気に倒すのが。おお、2個。惜しい。今の1個だったらでかかった。10だよ、だって。どこ狙えばいいのこれ。むずっ。4。めっちゃ広がった。今32対30です。いきます。はい。3本。おお、めっちゃ遠くいった。10。縦に投げるとか。何詳しいんですか。いきます。あー、惜しい。2個です。これもまた離れたよ。8と2。あー、惜しい。今12いけそうだったのに。1、2、3、4個。すごい、飛んだ。38対36。いきます。うおー、4個。 GoPro の横に。いや怖い。いきます。2本。めっちゃ散ってきた。うわ、40対40です。今熱い。いやでも奥の10はむずい。いや奥になんかタケノコに見えてきたね。いきます。おお、2本倒れましたね。まずあそこの3本倒す。あー、43。
43です。7がそこにいるという。8です。真ん中にいますね。8難しいね。むずいっすよ。縦11倒したら終わりですかね。25に戻っちゃう。2本倒せば6。あ、2。あ、いい感じそれ。うわー、じりじり来てますよ。いけるな、これ。こう7を倒せばいけるんすけど。狙いやすい。でも、むずくない？あれめちゃくちゃ難しいよ。7、独立すごっ。よー、きます。あー、惜しかったよ、今。逆に、こっからコモンチャンス。6点、あと6点です。6は、あ、やばい。めちゃくちゃいいとこにいる。いきます。はい。あはー、惜しい。いい勝負してる。43対44。よし、多分7当たってくれ。いきます。届かない。届かない。ちなみに奈々さん、2回当たってないので、次外してしまったら、やばい、失格です。やばい、2回当たってないって。やばい、やばい。いきます。おお、これ2に当たってないですね、今。やばい、奈々を狙うべきじゃない気がしてきた、私。まず失格をね、免れなければいけない。むずっ。無理だよこれ。一回投げよう、適当に。いきます。あっ、あー、25に戻る。やだやだねえ。25に出戻りです。次倒さなかったらアウトです。あ、さあ、ここで6を倒せるのか。おー、違うとこ行った。46点になります。引きます。さん、なるべく高い得点になった方がいいですね。ラジャー、うまい。おー、11。いいね。いいぞ。4分難しい。わあ、四。GoPro が。GoPro 狙い。GoPro 狙い。4行く？いや、安全な方。地道に稼ぐ。地道に。それも当たるか。いきます。あ、当たらなかった。いきます。当たらない。ピンチなのに当たらないのはやばい。さあ、46点いきます。はい。おわー、あ、9が倒れたので25に戻ります。マジか。ない、戻ると思わなかった。地道に行くって言ってたから戻っちゃった。急カーブしましたね、今。はい、こんなんだったよ。はい、ありがとうございます。2個倒れました。38対25になりました。うわっ、GoPro 死んだ。3本倒れました。めっちゃ広がってきた。2本で10を狙うという作戦です。10ちょっと頑張る。いきます。うわー、あ、でも何が倒れた。11です。39になります。すごい追いつきが。
きます。これ何？2かな。2です。42対39です。39、11だけどめっちゃ近くに8がいる。おお、お、3本倒れた。ということは42、同点です。どうしたらいいのこれ。8は無理っすよ。 OK、 頑張る。おっ、あー惜しい。3本倒れました。惜しかった今。じゃあ45対42、いきます。わー、これはね、なおさんチャンスですね。5だ。チャンス。あいついいとこにいるぞ。でもなや、7のトラウマがある。足がやだな。いきます。あはは、惜しい。これ長いな意外と。うわやばい、やばい。今2回当たってない。次当たんないともう一回5を頑張ります。やばい、なやも×2です。あれ何？1です。43になりました。うわ、でもこれで7をやられたらなやは、いや、なやは5にかけますよ。行くよ。やるやる。壊れてるじゃん。やるやる、行けます。なやは行きますよ。失格です。失格です。惜しかったよ今もう。失格。残念ながら奈良さんの失格により敗北が決定。オープニングで何言ったか覚えてますか？モノマネする。ということで奈良さん爆笑モノマネ。何爆笑って、それついてなかった最初。今つけた。笑われるモノマネ持ってない。じゃあないのマネージャーさんのモノマネします。上田さん。じゃあ電話に出る時の上田さん、突然出ます。あ、もしもし。2番ないを呼ぶ時の上田さん、まえちゃん。これはあの内容が軽めのお話の時の上田さんです。まえちゃんって言います。重めのはどんな感じですか？重い話の時はってやります。名前呼ばれないって言われる。ピッ。あ、ダメだ。でも見てたらめっちゃ面白いけどな。ダメです。GO やってくださいよ。小林さん絶対慣れてるでしょそれ。なんか教会の人みたいな。どこでやるんですかモルック。マジ面白い。ガチ。嘘でしょ。はい、ということで今回はモルックをやってみましたけれども、ちょっと難しかったですね。やっぱその一本だけ倒すってなった時がすごい難しかったです。でもボーリングに似てたっちゃ似てたけど、こうピンを直さないとことか、一本だけの時にピンに書いてある得点になるとか、
ちょっとボーリングのレベルアップ版みたいな感じがしてすごい面白かったです。前は負けちゃったんですけどね、最後5が当たらなかったので、またなんか機会があったら手を磨いて頑張れればなと思います。はい、ということで老若男女、老若男女、老若男女楽しめるスポーツですので、皆さんも家族とか友達とか部活仲間とぜひやってみてください。それじゃあ今日の動画を見てくれてありがとうございました。ティック。